そうですね。このまま進めたいと思います。では続きましては、秘密結社オープンフォース川野様から、流通と再編集可能な描画フォーマットをリブレオフィスドローから考えるということで、発表いただければと思います。よろしくお願いします。はい、画面共有します。はい、これかな？はい、よろしいでしょうか？見えますか？はい、OK です。大丈夫です。はい、ちょっと待ってくださいね。タイム、時間が今23分。15分だとすると、38分ですけれど、まあ35分ぐらい、まあちょっと早めに終わるように、心がけます。ということで始めます。はい、お願いします。はい。もうあれですね、自己紹介、省略します。まず、リブレオフィスですね。リブレオフィスっていうのは、まあ、いろんな機能ありますけれども、ライター、スプレッドシート、プレゼンテーション、まあ、スライドから、ドロー、そういったのがあるんですけれども、全部、ファイルベースです。ファイルで、コンテンツを管理するということですね。で、これ、ファイルで、コンピューターの、成果物、作成物っていうのをですね、そこに保存して、ロードして、セーブしてっていうのは、コンピューターの、そうじゃないといけないっていうふうな文化じゃなくてですね、1960年代にユニックスの、文化が花開いてから、それから導入されて、で、連綿とですね、50年、続いてきた文化なんですよね。まあ、50年以上続いてきた文化なんですよね。ところがですね、先ほどの発表にもあったように、最近はこう、Google スプレッドシートとかですね、そういったものが、徐々に浸透してきてます。ここら辺って、管理ってファイルレスなんですよね。一応、まあ、ファイルみたいなものっていうので、コンテンツを選んで、ロードしてみたいな形でやってますけれども、でですね、全部、最近、今時のですね、まあ、これ全部ブラウザベースなんですけど、例えば、Google、まあ、フォトにしても、メールにしても、キータにしても、ツイッターにしても、Facebook にしても、ここら辺全部ですね、ファイルベースなんですよね。で、やっぱりこう、共有で、コラボワークするには、昔ながらのやり方だと、ファイル共有でですね、共有したやつを開いて閉じて、誰かが開いて閉じてっていうふうにしてるんですけど、今時のやっぱり共有コラボっていうのは、そういったものじゃなくて、ウェブサービスでですね、共有コラボっていうのが、まあ、主流になっています。でですね、はい。ちょっと話題変わりますけれども、自分勉強会でですね、いろいろ、勉強会開催したり、読書会開催したりしてるんですけど、今やってる読書会でですね、相対性理論を、一歩一歩数式でっていうふうな、そんな読書会やってます。で、これですね、テキスト、教科書に基づいてやってるんですけども、これ難しいんですよね。で、作品がないので、一応ちょっと、まあ作品作りたいなということで、こういった、攻略ウィキを作ったりしました。で、やっぱり攻略ウィキっていうのもですね、ファイルベースでないですよね。で、これ GitLab で作ったんですけれども、まあ、攻略の中でですね、数式山ほど出てくるので、まあ、そこら辺のですね、数式を、やり取りするのに、例えば、普通の、コラボ、例えばディスコードとかそういうのだったらですね、画像とかですね、テキストは、やり取りできるんですけど、数式っていうのはやっぱりやり取りって難しいんですよね。はい。で、ウィキでですね、図や数式を書くっていうふうになると、まあ、実は、今回、こう、共有コラボのですね、ステージと、プラットフォームとして、GitLab を使ってるんですけど、GitLab はですね、実は、Draw.io っていうですね、サービス。これと連結してて、図を Draw.io で作ることができると。で、同様に数式とかも作ることができると。で、GitLab に書いてる、PNG ですね。PNG を、クリックすると、Draw.io で、編集してっていうふうな、そんなことがですね、できて、まあ、そういった集合値の、サイトを、作ったりもしています。はい。で、数式ですね。割とこう、画像ですね。画像っていうのはもう、見るだけでいいと思うんですが、数式って割とこう、再編集したいんですよね。まあ、これ、Draw.io プラス、GitLab 以外にも、ね、やっぱり聞いたなんかもですね、数式バンバンこう使いたいっていうのがあったりですね、
として、まあ、そこら辺をどういうふうに、解消して、解決していったらいいかなってところですね。ちょっとまあ、やってみました。キータとかに貼れるやつっていうのはですね、PNG ファイルですよね。で、PNG に、まあ、テキストを埋め込んでですね、こいつにこう、TEFのですね、ソースを埋め込んだりできるかな。まあ、ドロー IO なんかですね、実はドロー IO なんかも、PNG エクスポートでダイアグラムのコピーを含めるっていうことで、ソースがですね、入るんですよね。で、これ、キータに貼った PNG を、またダウンロードして、ドロー IO で開くと、再編集ができたりもします。はい。で、ここら辺の仕組みどうなってるのかなっていうことで調べてみたらですね、PNG 画像っていうのは独自の画像を埋め込むことができて、チャンクっていうですね、エリアにここにこう、キーワード、ここに入ってるんですよね。はい。で、同じようにちょっとやってみました。テキストで、任意のテキストを埋め込むことができるかなということですね。まあ、サンプルコード Python で作って、実際に、just for test っていうですね、こういったこうキーワードを埋め込むことができました。で、キーボード、テキストと取り出すこともですね、まあ、これでできました。でですね、先ほどですね、任意の、テキストをですね、保存して、出すことができるということで、ここでですね、先ほど、いろんなファイルレスのサービスですね、ここで、描画、数式以外にも描画オブジェクトっていうのを共通で編集、できるようになるんじゃないか、ないだろうか。で、テフとか比較があるんだけれども、やっぱりですね、ベクター描画の、図形のですね、編集っていうのがなかなか難しい。ベクター編集って割とですね、リブレオフィスドローっていうのが、ポテンシャルあるんですよね。まあ、フリーであって、編集したいと思う人、誰でもこう、これ導入することでできるし、Linux、Windows、Mac、どれでも使えると。で、そこそこ、まあ、機能があります。ということで、リブレオフィスのドロー拡張でですね、作ってみました。苦労しました。とりあえずですね、まずマクロを作るっていうところから導入して、プログラム例をいくつも作って、拡張ステップバイステップで作ってみましたけれども、日付見たらですね、昨日と今日なんですよね。はい、ちょっと、はい、ちょっと地獄を見ました。はい。ということで、PNG にですね、編集ソースファイルを埋め込んで再編集にするっていうですね、これですね、ソースファイルっていうのは、これ、LibreOffice Drawです。リブレオフィスドローのソースファイルを埋め込むっていうやつですね。こいつをちょっと、記事を書きました。よっと。はい。ちょっと以降、キータの記事の方で、説明をします。ピピピピピピ。はい。先ほどですね、PNG に、ドロー IO のソースが埋め込むことっていうことが分かった、埋め込んでるっていうことが分かったので、はい。それのですね、埋め込み方っていうのが、TXT チャンクっていう、そういった種類でやってるんですけど、この中にですね、こういったこう決まった、種類、まあ、属性っていうのは定められてるんですけど、こういった属性じゃなくてですね、ドロー IO なんかで MX ファイルっていうですね、属性で、保管されてることが分かりました。で、独自にですね、エンベディットソースっていう属性を使って、ここにですね、LibreOffice のソースを入れようじゃないかと。で、エンベディッドソースフォーマットっていうのをですね、こういうふうな形でこう規定して、これでドローファイル、まずはですね、こんなドローファイルを作りました。これをですね、PNG に保管すると。はい。いうことで、ここにですね、エンベ PNG ってありますよね。で、ここにですね、これをクリックして、ピッとすると、クリップボードにですね、コピーされると。いう、拡張をですね、作ってる最中です。ちょっと完成、100% の完成じゃないんですけど、今はですね、ちょっとヘルパープログラムっていうのを実行する必要があって、スライドのままになってます、画面が。あ、そう、ごめんなさい。はい。共有を一回しますね。画面共有を停止して、ちょっとうっかりしました。はい。はい、これで、ちょっと待ってくださいね。これは聞いたじゃないな。スライドですね、これ。どこ消えた？これじゃない。はい、ちょっと、巻き戻します。はい、これでですね。まだスライドが映ってる。まだスライド。アプリケーション画面じゃない、指定したんだけどな。どこ調子悪いのかな？画面。
差し支えなければデスクトップ共有にしてしまうか、ね。デスクトップ共有を先ほどもしたはずなんですけどね。ごめんなさい。もう一度やります。これで、これで、キータの記事が出ましたかね。あ、OK ですね。はい、あ、すみません。ちょっと、こちらの操作ミスです。はい。じゃあ、巻き戻しで、どんどんいきます。で、とりあえずですね、埋め込みの形式は、こういった形式があるんですけれども、ドロー IO ではですね、属性として MX ファイルっていうキーワードが使われてるんですね。それを見習って、独自にエンベディントソースっていうキーワードを作って、こいつを使って、フォーマットを規定しました。で、この、可変コンテンツのここにですね、テキスト化した、ドローファイルを入れてしまおうと。で、まずはですね、ドローファイル、元にするドローファイル作ります。で、ここにですね、mbpng っていう、拡張を入れたんですね。で、これピッと押すとですね、こいつがコピーされます。で、実はですね、ちょっとこのコピーのですね、テクニックってすごく奥が深くて語りたいんですけど、ちょっとこれもう省略ですね。はい。で、これで、キータにですね、貼るとですね、こういったこう PNG ファイルができます。実はここにですね、もう、ここに見えてる PNG ファイル、この中にですね、実は、ドローファイルが埋め込まれています。で、こいつをですね、ダウンロードして、はい、これピッと押すと、こいつが出てきますよね。貼った PNG そのまま出てきます。まあ、JPEG とかはですね、圧縮とか再圧縮とかかかるんで、PNG で、やってみましょうってことですね。で、ヘルプアプリ実行するとですね、ピッとアプリが開いて、こいつが再現して、こいつをクリックすると、これ、マステフ、拡張を入れてるので、リブレオフィスなんか、リブレオフィス上でも、テフの、拡張で、テフの書式で、数式が、使えるということで、はい。これで実現ができました。で、ちょっと今だ、開発中、いろいろ開発してるんですけど、そこら辺の開発は、これですね、今回の記事は、その1なんですけど、ついさっきこれ公開したんですね。その2、その3っていうのが、ちょっとまだこう作っていってから、公開をします。はい。で、はい。で、このやり方っていうのでですね、単に、LibreOffice の、ものを埋め込むだけじゃなくて、画像形式ですね。画像形式を、embpng、っていうですね、こういった新しい拡張子っていうのをこう提唱したいです。ソースを埋め込む PNG のことですね。はい。で、こいつをですね、まあ、今開発途中なんですけれども、今もう、Linux、Ubuntu にもう固定して作ってるので、マルチプラットフォームで、使えるようにだとかですね。あと、ドロー以外でもですね、例えばこれ、表形式、つまり、LibreOffice の、カルクですね、カルクを、PNG にして、それをクリックするとカルクでまた編集できる、再編集できるとか、そんな感じでですね、もっと拡張したいと。で、まあ、さらにはですね、こいつをですね、僕の拡張じゃなくて、標準に、LibreOffice の搭載、そこまでちょっと、やってみてはどうかな、みたいなところですね、提案したいと思います。ということで、俺たちのこれからということでご期待ください。以上です。質問いいですか？質問いいですか？はい。ファイルの実態って見れます？テキストエディターかなんかで。テキストエディターでは見えないんですけれども、一応ですね。バイナリーヘックスでもいいんですけど。あ、今ですか？今、ファイルの実態って、ファイルができるんですか？はい、それとも参照？ファイルの中に埋め込まれてます。つまりですね。消えちゃった。テキストエディターで見たい。ちょっと時間をしてるので、直接こうお見せできればいいんですけど、まず、あれですね、ちょっとこっちの、解説記事の方で、説明をいたしますと、同様にしてですね、情報を埋め込んでいるやつっていうのは、これ、PNG のですね、チャンク、チャンクで、何種類かこう分かれてて、で、これ一番最初の PNG の、シグネチャーですね。で、次に、これが、画像の、あれと、情報が書かれているところと。これが、かな、うん、はい。はい。これが画像のあれかな、あれ、すみません、ちょっと、分かんなくなってた。これ、こっちが多分あれですね、画像の本体ですね。はいはいはい、そんな感じであるんですよ。ドロー IO の、
あれがこんな感じで、MX ファイルっていうですね、画像とは関係ないチャンクの中にファイルが埋め込まれています。これと同じような感じで、ドローファイルを埋め込んでしまおうと。すげえ。なんで、これドローファイルですね。もし、詰め込もうとったらいくらでも詰め込めるので、ちょっとしかない画像ファイルでもなんかめちゃくちゃ撮った、画像ファイルはできるかもしれないということですね。で、一応チャットにですね、書かれてたやつで、PDF でできることを PNG でやろうって話、まさにその通りです。なんですけど、ですね、こういった先ほどのですね、サービスで、ファイルですの、インターネット上の共有サービスなんかでは、Twitter だとかですね、Discord だとかですね、そういったのって、PDF 埋め込みって、プレビューできないので、ファイルダウンロードしてから、クリックしないと見えたりしないんですね。うん、で、あと、例えば、インラインの表示、つまり、ボックス表示じゃなくて、一行の中に埋め込みでですね、表示したいというふうになると、PDF だと、やっぱりこう、使い手が非常に悪いと。いうことで、現状では、PNG が一番親和性が高いというところで、こういった開発をしています。まあ、将来、ウェブサービスの、あれがもっと進化したら、別に PDF なんかでも全然問題なくなる時代が来るかもしれません。ありがとうございました。はい。はい、ありがとうございました。個人的にはですね、フォントファイルを埋め込んだ ODEF ファイルを埋め込んだPDF を埋め込んだ PNG を作ったらすごく素敵じゃないかなと思いました。うんうん、そうですね、フォントはやっぱりこういろいろ課題であるし、ネックであるし、まあ、可能性でもあると思います。うん、はい。はい。でも今後、あれですね、実際標準機能に取り込まれたら、これはすごく役に立つような。そうですね。やっぱりこの、ドローファイルって、可能性はすごくあると思うので、ドローファイルベースとして、なんかこう、今のニーズっていうのにめちゃくちゃマッチした、もの、利用シーンが開拓できると思いますね。はい。はい。河野さん、ありがとうございました。では、拍手、皆さん、お願いします。はい、ありがとうございました。パチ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 。なんか話したいっていうのが、えのきさんから。えのきさんどうぞ。あ、ごめんなさいよ。普通に拍手を押そうとしただけです。ああ、はい、なんか結構暴発しやすいみたいですね。はい。まあでも、なかなか斬新ですね。すごい。まあ、これが、もうちょっとこう、ドローに、脚光が浴びてもらってもいいんじゃないかなと思います。はい、ございます。はい、ありがとうございました。はい、それでは、どうしましょう。一応5分休憩の予定となっておりますが、5分このまま入れちゃいますかね。そうですね。それともこのまま行っちゃいますか。はい、どうでしょう。みんな、皆さんお疲れなければ。はい、じゃあ僕入れましょう。45分から入れましょうかということで。はい。はい。はい、では皆様、少々お休みください。